抜け Fly away 体中に広がるパノラマ顔を蹴られた地球が起こって火山を爆発させる溶けた氷の中に恐竜がいたらたまのにしこみたいねチャラヘチャラ何が起きても気分はへのへのかったチャラヘチャラ胸がバチバチするほど騒ぐ元気だなさあキュキュ空を急行風とコースター落ちてゆくよパニックのその絵景色逆さになると愉快さやばさへお尻に見える悩む時間はないよどこかに潜む